どうも、いこいです。今回は歌詞に麺類が入っている、プロプロの楽曲を紹介したいと思います。まずはこちら。ラーメン大好き、小泉さんの歌、拳ファクトリーのメジャーデビューシングル、ラーメンを見つめる MV が話題になりました。もともとはシャランキューの、インディーズ時代の楽曲のカバーです。次はこちら。ダンスでバコーン、帰りにうどん食べてくわ、の歌詞が超有名。 ライブ終わりには、うどんを食べて帰るのが、チームキュートの定番でした。次はこちら。1>, 1から10まで愛してほしい。底抜けに明るい。娘の隠れた神曲。メールしたり、ラーメンしたり、ああ充実。という歌詞は前向きになれて、個人的に大好きです。次はこちら。乙女パスタに感動。ニキタンポポ最初の楽曲。一文で情景が浮かぶ歌詞は、本当にすごいです。次はこちら。宿泊私の春。 初期の小玉飴拳全開な歌詞と可愛い振り付けが特徴的なジュースの名曲です。次はこちら。未熟半熟トロトロ。福田マロ先生作詞の拳曲。投げ出して焼け食いラーメンという歌詞はマロ感があって大好きです。次はこちら。恋をしちゃいました。デートで庶民的なご飯を食べるのはツンク曲あるあるですが、その元祖ではないでしょうか。最後はこちら。 うどん、うどどん、うどどどどーん。今月発売予定のトンチキ楽曲、アイちゃん、レーナ、みやびちゃんの3人が歌うにはもったいなさすぎる謎曲です。いかがだったでしょうか皆さんの好きな麺類が入っている楽曲についてもコメント欄で教えていただけると嬉しいです。では、ここまでご視聴いただきありがとうございました。今後もこういった動画を投稿していきますので、良ければチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。では、バイビー。